さつき姫と申す者にて都より使われしと
帰りまた手下を駆り集めるちちまさかの恨みを晴らさん所存なり。城の三つなりと申す者にて候の旅高野が娘さつきひめ怪しげなる妖術を得得なし滝夜叉と改めしもふさのくには相馬の城へと立て籠もりこれを成敗せよこの直命になればしもふさの国は相馬の城を渡し急がばやぞと思うなり。はい。
ます。